ずっとそう呼ばれて生きてきた。私は呪い子でしたから。起きたか。はい、おはようございます、ご主人様。心を殺すとか欲を捨てるだとか、ずっとも癖になってた。物心ついた時にはゴミダメで、白い髪の子供は生まれてはいけなくて、生きていたければ力を得るしかないって思い知った。これはあってはいけない力なんだそうです。だから俺は強くなりたいんだ。頭の中で何かが壊れる音が聞こえました。自分の手が汚れていようが、魔術師という存在が汚れていようが、知ったことか。私がしたことは許されないことだと思います。だからまずは俺のために生きろ。私はここにいてもいいのですか。お前が必要だと言っただろう。あなたの背中も息もこと ネフィーよ、装甲を動くなよ。はい。じー